林原チャンネルのメールマガジン始まりました。田中秀道先生は毎月第2週に登場、オフレコ話を余すところなくお届けいたします。ぜひお読み逃しなく。皆さんこんにちは。まあここ何回かですね、やっぱりまあ中国ウイルスというか武漢ウイルス、それがね、あの日本に襲ったということもあって、中国のことを主に何回か喋ってきたわけです。でまあ大体、まあ、中国の特色っていうか、まあ歴史っていうのもまあだいぶお分かりになったと思うんですね。まあ様々な角度から述べたわけですけれども、でやはりこれからの中国というのは、私はもう残念ながら非常におかしくなっていくと、つまり無理がたたったということね。でやっぱりこれはほとんどそのユダヤ人たち、まあユダヤ人たちっていうのはまあ金融資本ですけど、金融資本がですね、やはり非常に中国とか、あるいはある時はブラジルとかインドとかですね、ちょっと そこでこう儲かる話をがですね、ちょっとやっぱり間違ったというかですね、やっぱりその彼らは経済的なことをね中心に考えますから、なんかお金さえあれば人々は働くとかね、あるいは社会が良くなると思い込んでるんですが、残念ながらそうじゃなかったっていうことがね、やはりその国の伝統文化、そして労働までね、伝統と文化の中にあるんだっていうことを、やっと今度は気づいたと思うんですね。いくらお金をやっても、いくらそこでですね、投資しても、そうじゃないところはもうそうじゃないんだと。ですから、戦後の復興がですね、日本とかドイツが、これをですね、見損なったんですね。で日本とかドイツはやはりもともと勤勉というか、そういうですね、誠実な真面目な、まあ、生き方をしているそういう人たちですから、当然経済もですねたちまち良くなる、働く時期ですから。ところがそうじゃない人たちが多いんですよね。だまたそれはそれでですね、他の特徴があるんですけど、やっぱり資本主義社会ではですね、彼らはほとんどまあ二流国にならざるを得ないという、まあ、ことになるわけですね。ですから、まあ、そういうことを見損なった、まあ、20〜30年間だと言ってもいいですね。で、まあ、それが、まあ、ディープステートと言われる、あれですけど、まあ、それが、こう、新しい左翼から転じた保守の、まあ、ユダヤ人たちの間違いだったということですね。だから、世界はね、やはり、しっかりとその人たちの文化、伝統を、そして、まあそこから出る政治をきちっと見ないといけないと思うんですね。ですからまあ今回でね、私はもう中国を一応、まあやめまして、また喋るかもしれませんけれども、今回ですね、もう今度はヨーロッパに目を転じたいと思うんですね。この私の話の3つのまあ文明というか、まあ現代まで続いている3つの文明は、やはりヨーロッパが一つであるわけね。で、ヨーロッパと、そして中東、つまりユダヤを中心とした中東と、そして日本を中心としたアジアと、あるいは東洋といってもいい。そういうこの3つの大文明があってですね。で、まあこれがですね、今まであまりにもユダヤとか日本がその表に出ない隠れたまあ文明だったんですけども、これが近年ですね、まあ一つはまあユダヤが表に出てこざるを得なくなった、あまりにもその資本主義に適応した民族、そしてイスラエルという国を作ってしまったためにですね、まあ、そこで新たなこう
考え方が変わってきたということもあって、でまあイスラエルにしても日本にしても面積的にあるいは量的には小さい国ですけれども、しかしやはりそこに文明というものでね、人々をこう導く、そういう考え方で、ヨーロッパと対抗してきたということになるわけですね。でもちろんアメリカなんかはもうどちらかというとユダヤ人たちが支配していると言ってもいいんで、それからもちろん社会主義も大事、まあ、ユダヤ人たちが支配してきたわけね。で唯一それにそれの外にいた日本っていうのは、まさに日本が、日本人がですね、そこで文化を作ってきた、文明を導いてきたと言ってもいいと思うんですね。そしてまあこの他の文明は大体こういうまあ基本的な文明にまあ若干似ているところもあるわけで、まあそれにこう引きずられてですね、あのアジア文明、東洋文明ができているわけで、それから中東のそういうユダヤ、イスラム、あるいはまあインドも含めてですね、そういう人たちがやはりそこに中間的な文明を作っているわけですね。まあ、しかし一つのこの3つの根幹が思想的な意味で、まあ、ある意味でこれまでもリーダーとなってきたんですね。で今までまあ中国や朝鮮をちょっと重視しすぎたのは戦後のやはりあの、まあ、日本のこう戦争をどう見るかでですね、日本人が急に自信を失ってしまった、そして左翼士官が強くなってきてしまったというね、まあ、大体左翼なんていう言葉は全部西洋ですから、それを一生懸命真似してきたわけですね。と真似してきたけども実態とは合わないんですよ。ですからそれがこう、まあ、安倍政権以後ですね、大体それの実態が合わなくなって左翼の低落が非常に激しくなってきたわけですね。まあ、まあ相変わらずマスコミがまだ騒いでますけども、もう本当にあの、まあ、中国共産党と同じようにですね、低落する以外ないと私は見てるわけです。しかしそれで保守がですね、すぐにこれあの思想的に取って代われるかという問題が今あってですね、あまりにも左翼が強すぎた、あるいは社会主義思想が強すぎたためにですね、それ以外の方法で考えることができなくなってしまった。つまりマルクス主義が依然としてですね、グランドテオリーであり続けるっていう不思議な現象があるわけですね。しかしもう同時にですね、やっぱり今新しい手探りが始まってまして、まあ、そういうことをね、私もその一人としてですね、あのやろうとしているわけです。まあ、それを特にまた日本からやらないと、やはり実態っていうものはね、あの見せることができないわけで、まあ、私の考え方はもう簡単なことで、日本のことの実態をですね、あの理論的に、そして肯定的に取り上げるっていうことをすれば、もう世界でね、での地位っていうのが、つまりあの日本の人の在り方がね、すぐその後ろにありますからね、それを人々はみんな見てますから、そういうことであのまあ社会主義みたいな、ああいう言葉だけのですね、あの上ずった考え方だと、みんな冷たい顔して同じことを言うというね、そういうことではない。やはりこう後ろにその様々なこう顔があって、そしてそれがやはりきちんと日本というね、あの文明の中に収まっているというところに、これがまあ新しいね考え方になりうるだろうと思うんですね。それでですね、今まあ今日はですから中国をもうやめて、もう今度はやはりあの三大文明のうちのヨーロッパを一つ喋るということにしたいと思うんですね。でヨーロッパって言っても、まああのギリシャは一度喋ったことがあるんですけど、ローマはまだですね、あの喋ってなかったんですけど、まあ語ったことがなかったんですけど、まあこれもいずれあの私のこういう歴史はまあ横貫してるっていうかね、あの現代から過去に横貫、まあ
行ったり、戻ったり、また先に行ったりしている、まあ、そういう手法を取ろうと思っているんで、常にこう現代から見る、ね、視点で語ろうと思うんで、またいずれローマについても話したいと思うんですね。でちょうど今日本のこの 7,8 世紀のところでずっと止まっていてですね、でそこで中国が入ってしまったんですけれども、ヨーロッパのですね、まあこの辺の 4、5世紀、まあ4、5、6、7というね、この時代の動きを少し語ってみたいと。これはもちろんゲルマン民族の大移動とよく言われるですね、時代であるわけね。でまあこれもですね、まあこれもまあ知られてるんですけれども、このゲルマン民族、アングロサクソンたちがキリスト教文明、まあ、ユダヤのキリスト教文明、あるいはギリシャのですね、まあ、ギリシャ文明文化を、まあ、一応ラテン語、つまりローマ経由で、古代ローマ経由でですね、受け継いでるために、一方でその精神がね、まだ残っていて、まあ、時にはルネッサンス、あるいは時には、まあ、近代思想っていう中でそれが現れてくるわけですけれども、しかしやはりですね、ローマ、ギリシャローマ、そしてそこにゲルマンの大移動がそこをある意味で断絶しているところがあるね。でそのゲルマン族が入ることによって初めてキリスト教文明が反ユダヤの、まあ、形を取ってくるわけですね。ですからまあその時に彼らはどういう思想だったのかということなんですけれども、まあ、いずれにしてもですね、それがまたやはりユダヤにまた ある意味で支配されるということになるわけです。でこのゲルマン民族大移動っていうのはですね、フン族、これはまた実態がよく、まあ、西洋の歴史家たちはこれが実態がよくわからないって言ってるんですけれども、これはもう明らかに中央アジア、つまり中国に陥れた騎馬民族たちですね、モンゴルを含めですね、でまあ鮮卑族とか、まあ、いろんな名前で付けられてますけど、これはもう郷土という、このフン族というのは、まあ、郷土と言われる、まあ、郷土という言葉もなんか癒やしくこうの言葉が、自身がですね、また中華思想から軽蔑的に見られている漢語ですけれども、これこの人たちがフン族 でこれが遊牧民族として東からまた戻っていく。でこれは先ほど言いましたようにですね、言いかけたようにアフリカから我々が人類の最初が出発した土地は狭いですね、シナイ半島、そして中東のですね、ちょうどイスラエルの辺からイランとかですね、まあ、まあ、半島というか通路というかですね、でそこを通って大半は4分の3はですね、アジアの方に行くわけですね。で特に太陽を昇る国というね、ヒーズル国目指すということで日本に向かっていくわけです。まあ、これが一つのこう日本人間のですね、信仰というもの、あるいは自然信仰の国々の人々のですね、通世であるわけです。今でもまあ東、光は東方よりっていうことがね、基本的にあって、まあ近代西洋中心主義が17世紀以降はびこる前は、まあ、光は東方よりって言葉が非常に当たり前だったわけですね。でそれでですね、やはりそのゲルマン民族たちもやはり戻っているか、あるいは4分の1ほどはですね、西の方に向かったね、アフリカから出てきた人たち。でこう地中海、そして、
今のヨーロッパに人々が住み着いていく。そこがケルトだったり、ゲルマンと言われている人たちだったり、今アングロサクソンとかフランク族とかですね、様々な名前で呼ばれている人たち。で、その人たちが、このフン族というですね、郷土というか、騎馬民族たちが、民族がですね、東からやってきた、それに常に押されているわけです。で、ゲルマ民族が動くわけです。ですから、ちょっとやはりね、このヨーロッパの形成過程で、やはり、それに動員となった、それの導きとなったフン族という人たちをね、ちょっと語ってみたいと思うんですね。で、フン族っていうのは、ですね、大体、この4世紀から6世紀にかけてですね、中央アジア、あるいはコーカサス、東ヨーロッパにいた遊牧民族ということは皆さんご存知と思うんですね。で、ヨーロッパの伝承によればですね、彼らはボルガ川の東に住んでいたと。で、当時スキタイの一部だったと言われているわけですね。で、それがまたイラン、アランとか当時のですね、この西方に移住してきたということになっている。で、これはですね、後でモンゴルもそうですけれども、大体、光や東方よりっていうか、東方から文化が始まるというね、ことは、漠然と、歴史の中に常にあるわけですね。我々今、あまりにも西洋というものに、宣伝に乗りすぎてしまって、西洋がですね、あたかも文化の中心、最初から文化の中心であるというような、気持ちにさせられてますけれども、本来は日本だったんですね。で、これは東洋、つまり光が昇るところは日本が一番近いわけでね。ですから日本にたくさんの人々が来てたっていうことが、いつの間にか、情報が消されてしまった。で、日本は特に文字を持たなかったために、ね、長い間。それで、今でさえも漢字で使っているということで、口頭で喋る、あるいは、実際の存在で示すっていうことが、日本人の本来の あり方のもんですから、だからそれが宣伝の時代ですね、に、広まらなくなってしまったというね。そこでがこうメディアを全部その資本家が抱えるようにしてしまったためにですね、もうあまり日本の宣伝をする人たちがいなくなってしまった。だから我々はこう日本だけで自尊して生きれる、そういうことですから、別に我々は威張る必要ないと、外にそれをですね、伝える必要がないという、それだけ自信とですね、ある意味では乗り遅れたっていうか、メディア、あるいはマスコミといった宣伝にですね、の、もう近代の宣伝機関の、を作らなかったというね。ですから、江戸時代もあれほど高い文化がですね、やっと明治以降、19世紀後半になって初めて分かったんですね。だから江戸時代がもっと知られていたらですね、これはもう西洋がみんな来て、西洋人がみんな喜んできたと思うんですね。イタリアと同じぐらい面白いって言ってきたに違いない。だからそこを鎖国というわけでもないんですけれども、日本からあまりにも宣伝しなかった。鎖国という状態で彼らも見てたわけですけれども、必ずしも鎖国を方針として見たわけ、取ってたわけじゃないんですね。ただ、日本人が外に行くことも、入れることもある程度制限していたからなんですね。ですから、鎖国という言葉は19世紀の初め頃できた言葉で、結果的にそうなっていたっていうことで付けられたわけで、別に幕府がそれを決めたわけじゃないんですね。そういうことでですね、知る人と知るだった、知る。
私はこの前フェルメールの本を書きましたし、まあ、ジャポニズムの本も書きましたけど、これはもうそういうことをね、17世紀でもオランダ人も知っていた。あるいは、まあ、いろんなこう日本からの物資が来ますと、ああ、これはすごいなということでね。それでもう、17世紀の人も18世紀の人も、ブーシェとか、ロココと言われる時代もですね、日本のことをもうすでに知っていたわけですね。それからもちろん19世紀はジャポニズムで知っていたわけ。しかし、それはまあインテリだけで知る人と知るという文化だったわけね。しかしまあ今みたいに20世紀の後半になってやはりテレビとかまあメディアがもっとインターネットとかでですね、多くの人が知るようになってから特にこう 4,5 年ですね、急激に日本がいいというね、まあ宣伝が広まったわけです。ですからまあ日本はまあそんなことはあまり気にしなかったんですけれども、やはりだから逆にですね、第二次大戦あたりにまあ負けたっていう格好にしたなったためにですね、それで日本人がまあ自信を失って、戦後特にそういうまあ自虐史観になってしまったわけですね。しかしやはり早く実態をね見直すことがまあ必要だろうと思うんです。実態をよく知れば必ず日本人はまあ、自分たちの文化がいかに高いか深いかをね知ることができるだろうと、ね、でそういうことでね、東がある意味で中心であったわけで、光は東方よりっていう言葉が、まあ、これを今空洞化してるね、光は東方よりなんていうと、向こうではですね、長い間19世紀以前はこれが一つの言葉として定着してたんですね。常にこう光は東方よりと、まあそれがですね、19世紀以降、特に20世紀になってから宣伝でまあ日本が隠れてしまった。ただ戦争だけが強かったもんですから、それが目立つわけですから、なんか軍国主義だけが目立ってしまって、それで批判されてるわけですが、やっと今ですね、それが開花し始めたと思いますね。でこれはもう明らかにそういう、ですからこれからは日本人もですね、やはり何が自分たちが作ったのか、何がこれだけのものを作ることができたのかっていうことをね、だって最大の仏像の最大のブロンズ像は日本にあるんですね。それから世界で最初の小説は日本にあるんです、源氏物語ね。それからもう世界最大のお墓が日本にあるわけね。これは前方後府仁徳天皇陵、つまりあらゆるものが世界レベル以上のものが日本にあるわけね。それからまあ何て言っても近代絵画では特に北斎、広重、歌麿といった人たちが、まあいろんな格格たる存在がねいるわけで、まあどこの時代でも途切れがないわけ。そういう国はないんですね、他の国では。まあ、イタリアなんていうのはもうルネサンスがすごい、バロックもすごかったんですけども、現代となると、あるいは19世紀以降になると全くもうランディぐらいですね。もうランディもおとなしい絵ですよね。もう非常にまあ沈滞してしまったね。まあそういうことでですね、まずは東に来てた、それがこう西に戻っていくっていう。で、大体西に行った人たちっていうのは非常に人口が少なかったために、まあ寒村というかね、非常にまあまあ密なこう文化っていうのは生まれなかったんですけども、ギリシャの影響、あるいはその後ローマの影響で初めてまあ文化が生まれ始めたと言ってもいい。で、やっとこのゲルマ民族が移動することによって初めてですね、ここに文化が生まれるわけです。で、それを刺激したのがフン族だということで、ね、フン族というのはまあ非常にこうヨーロッパ形成において重要な役割を
まあ、しているわけですけれども、意外に内容が知られてないし、まあ、恐ろしい人たちだというようなことが、まあ、フン族に対して、モンゴルが来た時と同じようにですね、地獄から、モンゴルっていうのは、まあ、ある意味で、そういう意味でね、言われてるわけですけれども、その地獄から来た人たち、あるいはもう得体の知れない人たちというね、まあそういうことで、まあこれはもう他の外国の人を見るとみんな、各国の人はみんなそう思うということで、ヨーロッパも同じなんですけども、タルタールっていう言葉は、まあ、そういう意味があるわけですね。で、フン族も、実を言うと、バチカンのですね、まあ、ラファエロの間っていうところに行きますとね、このアッチラというね、まあ、これが、まあ、その、フン族の長ですけども、王様ですけど、これが来たことが、小さな壁画で書かれているわけね。それを、まあ、まあ、彼らはそれを、法王が撃退したっていうことで書いてるんですけども、まあ非常にもうローマまで襲ってきたっていうかですね、まあイタリアまで来たっていうことはこれでよくわかるわけで、そしてこのフン族のおかげでですね、やっぱりヨーロッパが軍事的な意味でですね、その、まあ立て直しっていうかね、まあ対抗するっていうことを、まあ、必要だと思い始めたわけですね。ですから、このフン族というのはですね、実を言うとね、これはさっき見たように郷土ですから、もう本当に中国と接している、まあ、遊牧民族で、まあ、こういう人たちがたくさんいるわけですね、モンゴルをはじめとして。で、大体、こう、中央アジアの、こう、を、まあ、駆け巡っているというかですね。で、そういう人たちであったわけですが、これがですね、必ずしも文化をもたらさなかったね。ですから、モンゴルの場合はかなりね、文化も伝達してたんですけどね、絹なんかもそうですし、まあ、文化を、つまり瀬戸物を持ってったりですね、そういう、この、商売をしてたわけですけど、フン族というのはですね、一方的に攻めるだけだったらしいんで、あまりですね、文化が伝わってないんですね。から文字もですね、あちらとか何かのこう王の名前だけが残ってるだけでわからないですね。で、これなんかもやはり結局文字を持たなかったっていうことがあるに違いないんですね。で、これはもうアジアの通勢でですね、アジア人が大体、まあ、中国を除くとですね、やはりこう、直接会って喋る、直接会ってコミュニケーションをするということの方が、文字で書くよりもね、文字っていうのは契約ですから、ほとんどそういう意味で、商売を、が基本だっていうことを、まあ、まあ、ユダヤ人たちも言ってるわけで、そういうところで、あんまり商売としない人たちが、まあ、文字をあんまり必要としないっていうのはよくわかるわけです。で、彼らはですね、そういう意味で、まあ、独自な言語を持っていたにせよ、決して、まあ、それで文学を持ってたりですね、こう、やはり文化そのものをこう育てるようなわけにいかなかったんだろうと思う。しかし、やはりこう非常に組織力がありますし、やはりそこにですね、アジア人的な、こう、まあ、一つのこう共同体をね、作る能力っていうのがあったんだろうと思うね。で、フン族っていうのはまあ、ですから、あまりにも、こう、まあ、ある意味で、そういう遊牧民族たちのある種の寄せ集めっていうと、あれですけども、そういう人たちがですね、西の方に、まあ、襲っていったっていうことでもあるだろうと思うんですね。だから、最初から、
あっちらのようなこう王がいるという存在ではなかったと思われるわけです。で、私はね、やっぱりあの頃から、まあ紀元前10世紀後頃から、後からですね、あのユダヤ人も入ってたと思うんですね。で、こういう人たちが、あの十二支族がこう、あの要するに絹の道、つまりシルクロード沿いにですね散っていますから、そういう人たちが遊牧民族として、参加していた可能性があるわけですね。特にフン族なんていうのは、まあ紀元後2、3世紀です、3、4世紀ですからね。だからまさに日本に旗師がやってきた頃であるわけです。ですからやはり、そういう旗師系のまさに弓付き国とかね、あの辺の人たちでもあるわけで、こういう人たちがですね、やっぱり西に戻っていった。で、東に来たのが旗師になってですね、西に戻っていったのが、もうこのフン族だろうと思うね。それがまた、旗師がですね、日本に来て完全に同化していくのに対して、フン族は向こうでね、ヨーロッパでは同化しないで、まあ、滅亡してしまうと。あるいは、まあ、奴隷となったりですね。あるいは、雇い兵になるね。だから、東ゴート王国とか、西ゴート王国の雇い兵になって、最後はね、使われて消滅していくというような。あるいは、まあ、戻っても非常にバラバラになっていくということらしいんですね。まあ、いずれにしてもこの人たちの役割がヨーロッパを形成していったと言ってもいいと思うね。これはまあ、近代ヨーロッパがまたモンゴルによってですね、強く影響を受けたという。で、あの頃はモンゴルの方が中国の文明を背負ってますから、中国を学んでたんですね、ヨーロッパが。そういうところがあるわけです。だから、シノワズリなんて17世紀まで中国のものを非常に愛好してたわけです。ですから、常にですね、光は遠く寄りなんですよ。こういうことをね、考えないといけないんで、今までのですね、歴史は、あまりにも西洋中心主義にありすぎたわけで、まあ、こういうことをね、徐々に、まあ、解いていかないと、まあ、理解していかないといけないだろうと思うね。で、それでですね、ゲルマ民族がどう動いたかっていうと、これこそがまあある意味でね、ヨーロッパの形成になるわけです。で、まあだいたい200年から700年代にかけて、でヨーロッパでこの人類が移住してきたと。今のこうあらゆるですね、フランス、ドイツ、イギリス、そしてスペイン、イタリア、こういうところ、まあ特にもう北欧もそうですけども、やはりそういうところでですね生きるようになったのも、まさにフン族がこうゲルマ民族を吐き寄せたっていうとあれですけども、集中的にヨーロッパに人々を、ね、追いやったというところがまずあるわけです。まあもちろん追いやったというとちょっとね、あれですけども、移住したと言ってもいいわけです。ですから、この時代の移住民でがまずヨーロッパであるわけですね。で、もちろん前にローマ帝国がありますからね。で、ローマっていうのがまあ文化の基本であることは確かね。ですから、かえって、まあ、ゲルマン民族が移動しながらも、シャルマーニョ王国っていうのは800年できるんですけども、その以前は、まずはローマ人が散っていました。ローマがもう、西ローマが、帝国がね、破れてですね。で、少なくとも5世紀にはもう、亡くなりますからね。だからそういう人たちが各、国に散ってですね、各地域に散って、まあ大体指導的役割をしていただろうと思って。まあ
ゲルマ民族で一気にですね、古代ローマが断絶したんじゃないんだということを、まあ、ピレンヌあたりが、まあ、言ってるわけですね。で、まあ、そういう新しいこう中世史観があるわけで、これは、まあ、今まではですね、やはりゲルマ民族によって断絶したんだということが言われているわけです。まあ、私はの方はですね、やはりそういうことがですね、やっぱり地域における伝統っていうのはそう簡単に消えるものじゃないんで、戦争をして、あるいはこう破壊して、もうこのそして常にこうそれでまあ文明が終わったっていうね、古代ローマはなぜ滅亡したかなんていうこと、滅亡なんてはしないんですよね、文明なんていうのは。常にこうそれが基本的に残っているっていうところで初めて継続性ができるわけで、そういう破壊してですね、まあ、亡くなってしまうっていうような文化は、まあ、アメリカぐらいなんですよね。アメリカがやっぱりインディアンの文化を完全に壊しちゃって、そして新たにヨーロッパから持ってきた文化もかなりいい加減でですね。で、ああいう、だから 文化ができないんですよね。未だにまだできてない。だからまあ、消費文明だけはできますけどね。ですからやはり、そういうこのヨーロッパがまだ継続性があったためにですね、ロマネスク、最初の文化がロマネスク文化というのはローマ風という意味なんですね。ですからやはり そこからですね、すでにまあ、継続していると、まあ、少なくとも思っているわけです。で、まあ、このゲルマン民族の、まあ、移動なんてというのは、まあ、大体こう地図を見れば分かるわけですけれども、まあ、各民族、例えばイタリアの場合もですね、ゴート族もいれば、ランゴバルドといった西に来てる人もいるしですね、まあ、この各地それぞれのこう様々な、まあ、形でのゲルマン民族が入ってるわけですね。で、彼らはですね、結局その文化をもたらしたんではなくて、やはりもともとですね、中央あるいは北のですね、遊牧民族、まあ基本的に遊牧民族あるいは狩猟民族といった人たち、あるいはまあ農耕ももちろんしていた人たちもいるわけで、まあ、そういうですね、全体的に特に、狩猟民族といったところ、あるいは牧畜民族といった人たちがもともとやはりギリシャローマのですね、文化を引き継ぐこともできた辺境の人たちなんで、ね、大体ローマ古代ローマ帝国の中のね、でそういうことが、まあ、彼らのですね、一番、まあ、特徴になると思うんです。まあ、ちょっとここで一段落しておきましょう。どうもありがとうございました。林原チャンネルのメールマガジン始まりました。田中秀道先生は毎月第2週に登場。オフレコ話を余すところなくお届けいたします。ぜひお読み逃しなく。皆さんこんにちは。不眠の真実と題しましてお届けいたします。睡眠でお悩みの人は年々増えているといいます。なかなか寝つけなくて布団の中で悶々としている時はありませんか？夜中に目が覚めてしまう時はよくありませんか？朝目が覚めた時、すっきりしないな、ドヨンとするなと思うことは誰しも経験があるのではないでしょうか。すっと寝て、ぐっすり眠って、パッと起きる。子供の頃は誰しもができていたことなのに、年を取るとなぜそれができなくなるのでしょうか。眠れない理由、それは以下の3つに分類されると言ってもいいでしょう。その1、睡眠ホルモンが分泌されない。その2、体温調節が正常に行われていない。その3、体内時計が狂ってしまっている。
分かりやすい方からお伝えします。まずは体内時計。これはまさに海外旅行での時差、昼と夜が逆転した不規則な生活。そんないわゆる太陽の動きに逆らった生活をしていると体内時計は狂ってしまいます。偉大なる太陽様に逆らうと誰しも眠れなくなってしまうのです。次に体温。人は眠るときに体温を一度上げて、そして下げます。上げた後に下げるのです。なんと人の体は体温が下がるときに眠くなるメカニズムなのです。冷え性の人が眠りにくいというのも体温調節がうまくできないからと言えるでしょう。ですので布団に入る前には一旦体温を上げることを意識すると良いと言えます。お風呂でしっかり温まること、温かい飲み物を飲んだり軽いストレッチをすること、そして体を温める食材生姜を少し摂ることをこっそりお勧めいたします。あと女性に特に多いのですが、ホルモンバランスの影響で睡眠中の体温が下がりづらくなっている人は眠りが浅くなる傾向があります。睡眠の質の低下に気をつけましょう。そして一番の問題、睡眠ホルモンです。眠りに問題がある私たちは睡眠ホルモン問題を喫緊の課題として解決する必要があるでしょう。睡眠ホルモンのことをメラトニンと言います。このメラトニンは年を取ったり更年期を迎えたり精神のバランスを崩したりすることで分泌量が減ることが分かっています。なんと35歳を過ぎるとガクンと下がってくるそうです。このメラトニンが正常に分泌されることで寝つきも良くなりますし、深い眠り熟睡を体験することができるのです。メラトニンが減っているから私は眠れなかったのか。原因が分かると少し気も休まるのではないでしょうか。眠れない問題の解決は簡単なような気がしてきますね。そうです、メラトニンを増やせばいいのです。それではメラトニンを増やすにはどうしたらよいのでしょうか。まず第一に、太陽の光を浴びること。太陽様に逆らっては何事も解決できません。特に朝日です。朝日を浴びてからおよそ14時間後にメラトニンの分泌が始まります。朝7時に起きた人は14時間後の夜21時からメラトニンが分泌され、それで眠気を感じてくるのです。そして最も重要なのが、メラトニンが生成される原料を体にちゃんと入れることです。原料です。人の体は食で成り立っています。食が体を作ります。病気も健康もその原因はすべて食と言っても過言ではないでしょう。メラトニンの原料は主にはトリプトファンという名のアミノ酸であることを知っておいてください。アミノ酸の中でも特に必須アミノ酸と呼ばれるものは体内で合成することができないため、食事から摂るしかないのです。トリプトファンがよく摂れる食材、それは主には植物性のタンパク質です。豆腐、納豆、味噌、醤油などの大豆製品、米などの穀類、それからチーズ、ヨーグルト、ごま、くるみ、卵、バナナ、あとカツオ、マグロ、鮭などの赤身のお魚類もいいでしょう。カツオ節で出汁を取った豆腐のお味噌汁なんて、まさに日本人の知恵、よく眠るには良い食べ物だったのです。食事で取りきれないときはサプリメントを活用するのも良いでしょう。くるみやブロッコリースプラウトやクワンソウなどが入っているサプリなどは特におすすめです。睡眠。眠ることは人間にとって何より重要なことです。人は眠っている間に日々傷んだ体の修復を一生懸命行っています。細胞は新陳代謝され、疲労は回復し、脂肪は分解され、腸内細菌は活性し、免疫力が高まる時間、それが大事な睡眠タイムです。脳も内臓も皮膚も血液も眠っている間に生まれ変わっていくのです。だからあなたがもしいつまでも若くいたい、長生きしたい、毎日明るくいたいと思うのなら、質の良い睡眠をとることを心がけるべきです。睡眠は長さより深さが重要です。ぜひ深い眠りを体験していただけることを願っております。深く眠れた時は起きた時のすっきり感が違いますよ。ところで、長らく眠れないことに悩んでいた林原健司は自ら睡眠サプリを考案しました。その名もドルミンと言います。フランス語のドルミールから名付けております。この一粒のサプリには10種類の天然の素材が絶妙な配合で含まれており、くるみ、ブロッコリースプラウト、クワンソウ、緑茶エキスといったトリプトファンを生成する成分に加え、体内時計に関わるその名も時計層、
ほかほか成分として黒と赤のダブル生姜、さらには体内バランスを整えるビタミン D にクリルオイル、美容成分のトマト種子といったなんと10種類の素材をたった一粒に凝縮した新しいタイプのサプリメントです。さらに胃で溶けないで腸で溶けるカプセルを使用していますので、確実に無駄なく体内へ届きます。およそ1時間かけてゆっくり溶けるカプセルですので、夕食後、就寝の1時間前までにはお飲みくださいませ。サプリって実際どうなのとお思いの方もいらっしゃると思いますが、まさにサプリには効果があるものとないものがあります。妙に安いサプリはその信憑性や安全性に疑いが持たれることはサプリ界では常識です。販売や製造元が確かなところをお選びください。もちろんこの林原 LSI のドルミンは国産であり、原材料も安全基準をクリアした余計な添加物も未使用の、体のことを第一に考えた何とも素敵なサプリとなっております。ぐっすり休むことで得られる宝物は何か。私たちは日々の眠りのことをもっと真剣に大切にした方が良いでしょう。皆様がそれぞれ気持ちの良い朝を迎えられるよう心よりお祈り申し上げます。